Sure.
感じになってるんやけど、この足踏みろくろって数珠作ってるのって2本でうちだけがこの足踏みろくろで一つ一つ丁寧に玉を削ってるんやけども、これ右足を踏み込むことによってろくろが回転して玉が削れていくんだけど、左足はもう添えるだけでいいんやけど、これがうちでいう手作りの年中っていう。